今日も森友事件のことについてお話していこうかと思います。このサイトでですね、タイトルがありますけども、自殺した赤木さんの奥さんがバイキング生放送中に、まあ、LINE を送ってきてですね、森友改ざん極秘ファイルが検察と近畿財務局の手で消されてしまうというふうな意味深なメッセージでございます。これどういうことかというと、まあ、事件が明るみになって検察が資料のね、押収をしているときに、赤木さんの奥さんがその極秘ファイルなるね、クリアファイルなるものを検察に提出するかどうか迷っていたときなんですよ。まあ任意の提出なんでどっちでもよかったんですけども、この相沢冬樹さんというね、今写真写ってる方が、まあ、出しましょうということで言われたと思うんですよね。それでまあ提出しました。そこにはね、どんなことが書かれているかというと、誰がどんな理由で誰に指示を出したかということが克明に書かれているんですよね。まあですんで、これがですね、すべての事件のもう真実といいますかね、台本になってるわけなんですよ。実際に改ざんをした人が、その改ざんに本当にね、心痛めて、いつか誰かがこれをね、解明してくれて、改善してくれるという命の叫びをね、クリアファイルに残してそれを検察に送ったということなんですよね。検察にしてみれば、こういうファイルを握りつぶすことに何のメリットもないわけですから、きちんとした証拠として出してくれるのかなと思ってたんですけども、まあこれについては、特に言及されていなかったということなんですよね。そしてですね、例の黒川検事総長、この黒いね、疑惑の人が、ここの責任者だったということまで、話されていたんですけども、まあ、ここでではないですけどね、他の記事で話されていたんですけども、だからね、この森友問題を、もう、揉み消すために、黒川検事総長が動いて、今回ね、安倍政権の、あれですよ、桜の問題とかも、ついでに揉み消しちゃおうとかね、なんか、いろいろ、安倍政権に関してはした疑惑が多いんですけども、それをね、黒川検事総長が一手に握りつぶそうとして暗躍していると。で、官邸と共謀しているっていうのが、ことの真相だと思うんですけども、ちょっと話を戻しますとね、今回のそのクリアファイル、検察の方に出されて、もう捜査が終わってるんで、返してもらえるはずなんですけども、返ってこないということなんですよね。そして、そのクリアファイルなんですけども、当然コピーを取られてると思うんですよね。で、これを近畿財務局の方にも送られてるというふうな認識なんですけども、結局このね、極秘ファイルっていうのは闇から闇に葬り去られて、なかなか出てこないってことなんですよね。これが出てくると、本当にこう、今まで塗り固めた嘘とか方便が全部壊れてしまうから、もう命取りになる人も多いわけなんですよ。うん。で、赤木さんの遺書以上に効果を出していると。本当にね、赤木さんっていうのは、二重三重にこういうふうにね、防御策を張って、官僚魂に燃えて正義感の強い人だったんだなってことが分かりますよね。で、ついでにね、ついでにというわけではないですけども、さらにひどいのは、この赤木さんの同僚の方ですよね。同僚の方の態度も、なんだか腑に落ちないところが多くなってきて、もしかしたらその悪に加担してしまって抜けられなくなったということなのかなと思うんですよね。確かに今回の事件に、もみ消しにね、参加してしまった、心を痛めながらも参加してしまった方っていうのは、もう今更ね、口拭ってしまうしかないんですよ。新しい地位を与えられて、出世が約束されて、周りのね、悪党からは取り上げられて、そこで真実を話せば、その全てを失うわけですから、なかなかそこまでね、腹くくって、公務員やってる方いないってことなんでしょうね。まあ自分さえ良ければいいと。自分の人生が成り立てば、あとはどんなに泣いてる人がいても構わないんだという考えですよね。まあこういうのはね、本当に昔からあるわけなんですよ。白い挙動でもありましたけども、自分の人生と赤の他人の人生と、どっちが大事なのかよく考えてみることだっていうふうな言葉があるわけなんですよ。まさにそういう中で、柳沢さんとかね、医師の、まあちょっとドラマ見てない方はすいませんけども、新米医師の柳沢さんって方がいるんですけども、この方がね、裁判で証言をねじ曲げれば、将来を本当に引き上げてやるよ、取り立ってやるよっていうふうな、財前教授の言葉があるわけですよ。その代わり、本当のことを喋ったら、どういうことになるか分かってんのかみたいなことを脅すんですよね。うん、だから悪をやらせる方にも、その悪に対する自覚があるからこそ、ここまで圧力をかけるってことなんですよね。で、翻って、今回の問題に戻ると、つまりね、この極秘ファイルを、出てこないってことは、揉み消すことに、もうこれはね、悪いことなんだという意識がある人が、揉み消してるわけなんですよ。もうここで聖者は明らかなわけなんですよね。ただし、こういう反論もあります。そんな極秘ファイルなんて、もともとなかったんじゃないのか、とかね。うん、そういうこともありますし、この相沢冬樹記者っていうのは、自分のね、名前を売るために、こんな事件の裏側をでっち上げて、有名になろうとしてるんじゃないか、みたいなこともあるわけですよ。ただ、あとはね、世間の人が判断することなんですけども、
今回も記事を全く読まずにね、話してしまってすいません。署名がね、なんか呼びかけられてるんですよね。うん。ちょっとどこにも書いてないんですけど、すいません。2ページ目だったかな。署名なんですよ。まあ、署名がね、20万件、27万件というふうに、最多の署名が集まってるらしいですね。本当のことを話せということで。で、バイキングっていうテレビ番組でも言われてるんですけども、このね、今回の世界的に巻き込まれている騒動がありますよね。あれに埋もれさせちゃいけないと。うん、やっぱりね、これはこれで声を上げていかないといけないんだよっていうことなんですよ。要するにこれね、ここなんですよ。公文書ってものは、実はね、私たちの共有財産なんですよ。その共有財産が書き換えられたりとか、破棄されたりとかね、隠されたりとかしてるわけなんですよ。我々の財産が。それによって本当のことが何なのかが分かんなくなってくるんですよ。で、今回の世界中を巻き込む病気ですよね。あの騒動も日本という国が本当のデータを出してないんじゃないかとかね、何かの策略があって PCR 検査をやってないんじゃないかとかって疑惑を招くのは、結局ここでね、改ざんなんてしてるから、その他のこと、何か社会に不都合があった時は、もう安倍政権のせいでそうなってるんじゃないかなっていうふうに思わざるを得なくなっちゃったわけですよ。こうやって嘘ばっかりやってるわけですから。で、本当のことまでね、嘘なんじゃないかなとかね、なんか陰謀なんじゃないかなっていうふうに思われてしまうのは、本当にね、政治不信と言いますか、もう今、あれですよ。国民同士がもう助け合っちゃってますよね、政府に期待せずに。クラウドファンディングっていうのがありますけども、例えばお金のね、すごく厳しい事業者さんを助けるために、クラウドファンディングって行われてますけども、これね、そもそも民間の善意を当てにするんじゃなくて、こういう時のために国がね、動く。うん、公務員っていうのはこういう風な時のために動くはずなんですよ。でもどちらかというと、市民の活動を公務員が邪魔してるんですよ。窓口では審査をね、通さないように一生懸命なってる人もいるみたいですしね。これ本当なんですかね。意地悪で通さないのか、それともまあ個人的にそういうふうなね、行政処理能力がなくて、窓口に訪れた人に対して存在な態度を取るのかちょっとわかりませんけども、でも公務員っていうのはまさに公務ですからね。税金を払ってくださってる人を守っていかないと税金払ってもらえなくなるというこの関係にあるはずなのに、もうね、税金は分取る、でも仕事はしないとか、国民は死にたいで行けみたいなね、どういう風になってるのかなというところで、また今日もね、怒りの憤怒で終わっていこうかと思いますけども、ぜひね、記事の方を読んでみてください。そんなに長くないですから、3ページですよね。うん、この相沢風紀さんのこともありますしね。いや、本当にね、こういうことをね、中心に語っていかないと、結局、なんかね、今回の病気騒動も、なんで良くないかっていうと、中国から始まってるじゃないですか。隠してるからなんですよ。隠してるんで、もう報道が信じられないと。本当のことを言っても、信頼を回復するのに時間かかっちゃうんですよね。要するに二度手間とか三度手間をかけた上に、本当にね、嫌になっちゃうわけなんですよね。まあ、ここがすごく大事なところなんですよ。何？政府とか政治とか、それから公務員が、本当のことをやってないとか言ってないっていうところがね、本当に怒りが込み上げるところなんですよね。早く給付金ね、全国一律払えってんだよね。公務員を除いて、ドーンと払いなさいよ。と思うんですけどね。皆さんのね、口座にも、明日の朝100万円、200万円入ってたら非常に助かるし、嬉しいですよね。それは普段からもらったら嬉しいんですけども、こういう危機的な状況だからこそ、くださいってことなんですよ。いつもくれとは言いません。こういう時だからこそ、本当にね、助けてもらいたいなという保険だと思って、税金を静かに納めてるわけですよね。もう今後国民全員が払わないぞみたいなね、まあ、払わなくたって多分ね、日銀が国債切ればいくらでもね、公務員の給料ぐらい、払われるわけなんですけども、まあなんかじぐじたるもんがありますよね。まあ今日はそんなところです。ちょっと終わりしてもらおうかな。じゃあ今日は以上です。すいません、なんか怒りが込み上げてきました。